ロイヤルサブキン劇場神々の審判。ここからは私たちウィッチ、そしてナイト、そして王子が撮り直しなしのラジオドラマに挑戦します。ウィッチ、ナイト、王子に与えられた時間はウィッチ、ナイト、王子に与えられた練習時間は30分のみ。セリフを噛む、言い間違え、素笑いなどなどミスがあった際にはこんな音が、はい、噛んだなります。たとえミスがあってもドラマは止まりません。はいはい、大丈夫野田さん。いや、なんか言っとけっていうなんか声が聞こえたんで。おお、なるほど。言っちゃいましたね今。言ったらちょっとね、頑張りましょうね。で、挽回はこのね劇場内でぜひ。そうだね。王子も大丈夫ですか？我が輩はもうバッチリですよ。もうだんだんプロになってきてます、ね。いやー、もうほんとね、練習しすぎですよ。え、王子ちょっと何かですか？ね、毎回ね、うん、スタジオに来るともうね練習の声聞こえるんですよね。あのね、その時間しか練習する時間ないから。先にやってるんだよね。そうだよ。ただ ね、もうずっと聞こえてくんだよな。みんな30分だよ、等しく。そうだね、みんなね、うん、俺はね、2本やってんだから。そうだね。1時間取っていいですか、ね、分かりますか。そういや、はい、1時間もいらないけど。いらない、うん、はい、よし、やっていくよ。じゃあ、はい、じゃあお願いします。私、ナイトと。私、ウィッチと。我が輩、王子は最後まで演じ続け、物語を完遂させてみせます。あの、先輩、何ですか？私に折り入っての相談って。先輩？ごめんね。え？同じクラスの白石くん？どういうこと？この会議室に先輩は来ないよ。君を呼び出したのは、この僕さ。騙したの？結果的にそうなってしまったことは謝るよ。どうしても君と二人きりになりたかったんだ。冗談はやめて。冗談なんかじゃないよ。君だって気づいてるんだろう、僕の気持ちに。帰ります。おっと、返すわけにはいかないよ。え、何これ、なんで会議室から出られないの？僕を舐めないでほしいな。これくらいの細工はお茶の子サイサイサイモン&ガーファンクルさ。意味わからない。出してよ。もちろん出してあげるよ。僕の思いを受け入れてくれたらね。やめてよ、誰か、誰か来て。誰も来やしないよ。待てー。何？黒田くん。黒田が入室しました。バカな、なぜここが。何やってんだ白石。どうも行動が怪しいと思っていたらこういうことか。大丈夫？さあこっちへ。ありがとう黒田くん。邪魔をするな黒田。白石、このバカ野郎。バキ、うわっ、これは怖がらせた彼女の分。どか、うわっ、これは名前を語られた先輩の分。バシ、うわっ、そしてこれは俺の彼女への思いだ。バシ、うわ、俺の負けだ。アニュー。白石くん大丈夫だってかい？好きだ。おっと、俺としたことがつい君への思いが口に出てしまった。あの、もしよかったら俺と。はい、カット。え、キモい。え、キモい。お疲れ。おい、お前ら、なんだこれは。なんだって？俺と黒田が考えた完璧なプランだよ。そうだよ、憧れのあの子へ告白するための白石考案の鉄壁プラン。赤がシミュレーションに付き合ってくれてありがとな。で、どうだった？まあ、百歩譲って発想が基本的に昭和なのはいいや。この告白プランさ、オンライン会議アプリ使ってやるんだよな。もう、そうだよ。こんな時代だからこそ使えるものは全て使う。黒田が記念すべきオンライン会議を使って告白を成功させる世界初の男になるわけだよ。世界初かどうかは知らねえけど無理だよ。そんなことないだろう。俺が寝ないで考えたプランだぞ。じゃあもう一回やってみろ。3、はい。あの、先輩、何ですか？私にありっての相談って。先輩？このオンライン会議室に先輩は来ないよ。君を呼び出したのはこの僕さ。まずこれ、どうやってオンライン会議室に先輩方って誘い込むんだよ。靴箱に会議室の ID を書いた紙を入れておくのさ。先輩の名前入りの。急にアナログだな。じゃあまあいいや、続き。どうしても君と
二人きりになりたかったんだ。冗談はやめて。冗談なんかじゃないよ。君だって気づいてるんだろ。帰ります。僕の気持ちに。帰ります。おっと、返すわけにはいかないよ。何これ、なんで会議室から出られないの。どうやってやるんだこれ。僕を舐めないでほしいな。これくらいググればお茶の子サイサイサイモン&ガーファンクルなんじゃないかな。そんなわけあるか。あとその意味わからん逆二度と言うなよ。はい。さあ僕の思いを受け止めてくれたら出してあげるよ。誰か、誰か来て。誰も来やしないよ。待てー。何、黒田君。黒田が入室しました。ダセーな、それも二度と言うなよ。何やってんだ白石。どうも行動が怪しいと思っていたらこういうことか。どういうことだよ。完全にお前らグルじゃないとここたどり着けないだろ。大丈夫。さあこっちへ。行けねえだろそっちには。それぞれスマホとかパソコンでやってんだから。邪魔をするな黒田。白石、このバカ野郎。バキ、うわっ、これは怖がらせた彼女の分。どか、ぬがっ。これ何やってんだよ。口でバキーとかウグーとか恥ずかしい。帰ったら親に謝れ。うわー、俺の負けだ。お前その役引き受けて次の日からどんな顔で学校通う気だよ。大丈夫だったかい。好きだ。おっと、俺としたことがつい君への思いが口に出てしまった。あの、もしよかったら俺と。やめろ、全然ダメ。お前もう白石と組むのやめろ。誰に告るのか知らないけど私が一緒に考えてやるから。この後作戦会議、とことん付き合ってやる。おう。だから言っただろ、俺のプランは完璧だって。